平成という時代。とても微妙な懐かしい時代。おむすび。NHK 連続テレビ小説第111作品目作品、おむすびが始まります。時代は平成。前回の朝ドラ、虎に翼や、ブギウギ、ランマンに比べると、つい最近の話なのですが、それでも、平成から令和に変わって6年も過ぎ、さらに物語は平成16年と、約20年前の話です。平成16年には、新潟で大きな地震があり、アテネ五輪で日本が金メダルを当時最多の16個も取り、現在は大谷選手がメジャーリーグで大変な記録を達成していますが、当時はイチロー選手が大活躍していました。20年前、今や生活に欠かせないスマホもない時代、デジタル家電、デジタル放送、リモートワークもなく、ファミレスでは人が食事を持ってきて、チャット GPT や生成 AI なんて未来の話で夢の技術だった。それでも不便ということはなかった。昭和とは違う平成という時代。そんな時代の平成元年生まれのヒロイン、米田結衣が苦悩し成長していく物語。第1週、おむすびとギャルのお話は、2004年、平成16年4月、福岡県糸島郡。福岡市博多区から約20キロ離れたこの地は、海と山に囲まれた豊かな自然に恵まれている。ここで野菜農家を営む米田家には、祖父、栄吉、祖母、佳代、父、正人、母、愛子、そして、糸島東高校に入学したばかりの米田結衣が暮らしている。8歳年上の姉、あゆみは、現在東京で生活していた。結衣の高校生活初日、教室で隣の席に座った宮崎恵美が話しかけてきた。隣が優しそうな人でよかった。先月西区から引っ越してきたんだけど、知り合いが全然いなくて、と不安げに話す恵美。さらに、結衣の幼馴染で漁師の息子、古賀陽太も教室に現れ、また会ったね、おむすび、と冗談を言ってきた。かつて結衣は、米田むすびと呼ばれ、その名字にちなんで、おむすびというあだ名がついていたのだ。陽太はそのことを宮崎に説明し、二人は和やかに笑った。その後、担任の松原保が出席を取りながら教室を回る。結衣の名前を呼んだ時、松原は、君、米田あゆみの妹だろう?と言い、クラスメートたちが注目する。姉のあゆみは、入学早々、何かの問題を起こして停学になったことで有名だったため、結衣は、その影響を感じずにはいられなかった。放課後、結衣が家に帰る途中、小学生の兄弟が帽子を海に落として困っているのを見かけた。結衣はとっさに海に飛び込み、帽子を取ろうとするが、そこへ野球の練習着を着た高校生が飛び込んできた。彼は、結衣が溺れていると勘違いして助けようとしたのだ。二人は堤防に上がり、服を着たまま海に飛び込むなんて危険すぎるだろう
と彼は言うが、ユイは、あなたも服着てるじゃない、と反論する。彼は、俺は小さい頃から鬼怒川で泳いでたから、こういうの慣れてるんだ、と自信満々に言うが、ユイはそれを、それ、馬鹿にされてただけじゃない?と笑い飛ばす。その後、帽子を無事に取ったユイは、感謝してくれた兄弟に自家製のトマトを手渡し、美味しいものを食べると、少しは悲しいことを忘れられるから、食べてごらん、と微笑む。トマトを手にした兄弟は笑顔になり、ユイも一緒に食べながら楽しいひとときを過ごす。それを見た先ほどの青年は、じゃあな、と言って再び走り去っていった。家に帰る途中、突然四人のギャルが現れ、ユイに、ハギャレンの総代表になってくれない?と頼んできた。ハギャレンとは、博多ギャル連合の略で、かつては100人以上のメンバーを誇る大勢力だったが、現在は4人だけが残っているという。彼女たちは、かつての初代総長が、ユイの姉、あゆみであったため、その妹であるユイに、後を継いでもらいたいというのだ。しかし、ユイは、戸惑いながらも、ごめんなさい、無理です、と断り、自転車で急いでその場を去った。帰宅したユイは家族に海での出来事を話す。テレビの野球中継を見ていた祖父の栄吉が、困っている人がいたら何を置いても助ける。それが米田家の人間の務めだ、と言い、家族全員が笑顔でうなずいた。しかし、父の正人は、またその話か。俺もユイも、親父のその考えの被害者だ。と、冗談交じりにぼやく。それを聞いていた祖母のカヨが、呪いなんかじゃないよ、正人。となだめ。栄吉も、そうだ。それが米田家の誇りなんだ、と力説した。その夜、ユイは、ふとギャルたちが、姉、あゆみのことを話題にしたのを思い出し、母の愛子に、姉の近況を尋ねる。しかし、愛子は、よくわからない、と答えるだけだった。あゆみは、ある日突然家を出て行き、それ以降、音信不通になっていたのだ。ユイは姉がいなくなった寂しさと自分に何かできることがないかと複雑な思いを抱いていた。高校生活が始まって一週間、陽太が野球部に入部したことを知り、ユイは私は部活に入るつもりはないと話す。しかし、書道部に入部したエミに誘われて見学に行くことになった。書道部では2年生の風見良介が優雅に筆を走らせ美しい書を仕上げていた。彼の見事な所作にユイは感心しつつ、風見に促されて筆を取り自分の名前を書く。風見はユイの字を見て、無意識に我慢していることがあるんじゃない?書道を通して少しでもその悩みを解消できるかもしれないよ、と優しく語りかけた。その微笑みに、ユイは少し胸がときめいたが、まだ入部するかどうか決めかねていた。ある日曜日、エミに誘われて、天神で開催されている書道展に向かったユイは、期待していた風見の姿がないことに少し落胆する。展示を見ても心が動かず、帰り際にゲームセンターの前で再びギャルたちと出会う。彼女たちはムスビンと呼びながら、
ゆいをゲームセンターに連れ込んだ。再び、ハギャレンの総代表になってくれ、と迫られるが、それを見ていたサラリーマンが警官を呼び、ギャルたちを不良扱いして罵った。タマコが、不良じゃなくてギャルだし、と反論するも、サラリーマンはその言葉に耳を貸さなかった。後日、ギャルたちに再び会ったユイは、思わず、あなたたち、本当にクズになりますよ、と強い口調で言ってしまった。その言葉にギャルたちは沈黙し、ユイは後悔の念を抱いた。家に帰ると、祖父の栄吉と父の正人が再び口論していた。栄吉が規格外の野菜を売ろうとするのに対し、正人は、そんなもの売っても大した儲けにならない、と反対していたのだ。栄吉は、この世にクズなんてものはない。形が悪くても価値があるんだ、とユイに説き、彼女はその言葉に深く考えさせられた。その後、ユイはギャルたちと再会し、謝罪の言葉を伝える。彼女たちもユイの気持ちを理解し、和解することができた。ユイはギャルたちに、ムスビンと呼ばれ、新たな友情の絆を築き始めるのだった。第一集は、このようなお話になるようです。昭和でも平成でも令和でも、社会的なルールや生活に関する科学技術、流行りのファッションや流行歌が変わっても、結局は人と人の関わり方はそんなに変わらないのかもしれませんね。ただ、やはり変わってきているのは、マッチングアプリなど SNS の発展。それが人と人の関わりを劇的に変えていくのかも。すでにその兆候が見え始め、現代から20年前の過去と、現代から20年後の未来では全然違い。未来の若い人は、平成という時代が不思議に思うかも。だけど、現代の私たちは、平成という時代を懐かしくおむすびを主張するのでしょうね。また半年楽しく見ていきたいと思います。最後までご視聴いただきありがとうございました。